ですね、小玉スイカです。小玉スイカがですね、ようやくちょっとこう大きくなり始めてきました。あとはですね、スイカがありました。移動します。ここにありました。これは何のスイカでしょうかね。ここにありました。あともう一つはですね、これです。これお玉ですけども、まだちっちゃいんですよ。スイカはです。あともう一つ、こちらにもできたばかりの、これもお玉スイカ、こちらもスイカはちょっと8月間に合うかな、厳しいですよ。